一応白髪手術やって4回目ですよね。4回目です。4回目ですよね。来る前と比べてどうでした？やってみて。初めてやるときはすごいドキドキしてましたけど、ちょっとやっていただいて、なんか自分の自信がついた。おはい。ありがとうございます。もう年取って白髪ばかりになってて、ちょっと落ち込んでたんですけど、レディアやっていただいて、すごく自信がつきましたし、毎回楽しみにしてます。ありがとうございます。前回ちょっと短くしてみてどうでした？扱いやすさは結構良かったですか？朝が楽です。どうしても朝時間が忙しいので、もう出勤前の時間がちょっとね、くつろぐ時間もできて、よかった。ありがとうございました。今日も。いえ、ありがとうございました。にこやかにしてくれ